い大きいですね。戻しておきましょう。隣に多分これも同じやつですね。ああ、いい香りしますね。割と戻しておきます。ちょっと乗船がありますね。丸い乗船。丸いフォルムに乗船。あ、これも乗船タイプだ。同じやつですね。これは同じですね。この丸いのが開くとこうなる。これはススケじゃないの？あ、ちょっとこれ持ち帰って調べてみたいと思います。ニガかな。ここにもありますね。あ、開いたやつだ。あ、入口だ。ニガか、ススケではないのか。どうなんだろうね。ニガ入口。でも状態はいいっすよね。すごく食べれるんだったら全然いい感じですよね。ちょっとこの遺体持っていこう。ニガなら投げます。あるぞ。ポルチーニ。うわ、あ、同じだ。でも網目なってんな。あ、後ろは白い。あ、白から黄色になるんですね。これもポルチーニですね。苦い口かな。ポルチーニかな。ちょっとわかんないですけど、持ち帰りたいと思います。もう少し調べてみます。これはなんだ。もう入り口だけど小さいやつですね。足が細い、足が細い入り口。このポルチーニっぽい、この入り口は持ち帰って調べたいと思います。山鳥ではないでしょうか。絵の方は濃い焦げ茶色で表面に網目状の模様があります。網目状の模様があります。環口は白色でやがて黄色を帯びます。環口が白、最初は白で、やがて、あ、白ですね。で、大きくなると黄色くなる。好きかな。断定はできませんが、もう少し調べて食べれるようなら食べてみたいと思います。ススケ山鳥ということで調理していきたいと思います。おお、いいですね。あ、綺麗ですね。お、大丈夫ですね。綺麗です。うん、こちらの方は料理に使って、こちらの方は少し干してみたいと思います。
完成しました。しし山鶏食べてみたいと思います。あ、うまいですね。これうまい、美味しいですね。これもポルチーニじゃないですか。これはススケかな。これもススケですよね。これもススケじゃないですか。そうですね。ススケですね。軸はまだ硬いので大丈夫じゃないでしょうか。